じゃあね、先ほどご紹介したこのチェーンカッターでね、チェーン2コマ詰めていきたいと思います。無事できるでしょうか。ちなみに開始時間は10時15分ね。どれぐらいで終わるでしょうか。はい、リンク外していきます。非常に撮影しながらだと難しいです。撮影しながらだと難しいけども、なんとか。はい、ラジオペンチじゃないとね、外しにくいんでした。こんなにやりにくかったかな。よし、はい、外れました。ちょっと慣れましたね。よいしょよいしょ。そうしますとこれを2つ外すんですね。できるかな。戻して要はこういうことですよね。これとこれを外すからここで外せばいい。こういうことだろってでん。よいしょよいしょ。はい、こういうことだよね。まっすぐ入ったかどうかちょっとわかんないんですけどね。多分これで入ってると思うんで、ここからこれを締めていけばという。あ、硬えな。こんな硬いのか。マジか。あ、俺なんか間違ってるかもしんねえな。こんな硬いのか。あ、でもちょっと先っちょ出てきたよ。合ってるね。よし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 、いけるいけるいけるぞ。
ずれてるな。なんかね、2回目は全然入ったような感じしないね。これちょっと甘いのかな、やっぱ精度がぴったり合わせられないのかな。先にこれで押し付けた方がいいかもしれないね。ずれるね。くそ、安もんだからかな。くそ。あ、もうここ動かなくなっちゃったよ。Raising Storm! 維持でも抜かないとこんなバイク乗れないな。よいしょ。これに合うスパナがない。 Raising Storm! 入った入った入っちまったら意外と柔らかいぞ。よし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 。汗がまた落ちるぜ。よし。よいしょ。はい、抜けましたー。取れない。取れた。OK。見事取れました。OK。めっちゃ苦労したわ。はあ、どうなることかと思ったぜ。じゃあもうどうせベタベタだからイヤグローブ。
これをつなぐんですが、もっと前に持っていかないといけないね。これで届くかな。まだ届かんか。2個までこんなに変わってくんのかよ。まだダメ？そうか。おいらスプロケット一丁上げてたからな。よし、入りました。もう本当にプレートはめて、よいしょ。プレートはめてるよな。こっち向きに行くからこれでいいと。よしよし、あとはチェーン調整だな。 OK。 以前ね、タイヤの周りが悪いって言いましたけどね、見てください。今はすげえ回りますよ。もっと早く止まってましたもんね。ということは原因はブレーキの引きずりじゃないってことですわね。アクセルシャフトの締めすぎかチェーン、どっちか。一番タイヤを前にした状態でいいかな。アクセルシャフトね、簡単に締めましょう。よし、いいでしょ。よし、いいんじゃないでしょうか。いいね、回るね。これはね、耳も期待できそうですね。いいでしょ。 OK。 嘘見て早く終わりました。ザッツオルフェイシュ。よーし。今日ね、良かったのがね、タイヤがこうやってすげえ回るようになったのと、苦手なねチェーン調整のメモリがバッチリあったんですよ。
これ一番前のメモリね、ちょうど見えてるぐらいでしょ。はい、反対側、まあほんのちょっとこっちの方が引いてる感はあるんですけども、ほぼ一緒。今までこれが結構ね狂ってたんでね、実はさっきまでぴったり一緒だったんですけど、最後締め込んだ時にちょっとずれましたね。まあ、小さいことは気にするなということで、タイヤもブレはないし、